ニンテンドー。入れました。あー、やっぱぽいね。でかい卵ありました。で、このドアの上あたりか。よいしょとりあえずこれ行っちゃっていいのかな。これが繋がってたりします。いや、進んじゃったっぽい。あ、でもこの感じね、スーパーファミコンのところであったね。で、ブロックが敵さんに変わるんだよね。卵欲しいかな、とりあえず。うわー、危ねえ危ねえ。今踏めば判定あった。あー、そういうことか。やばいなって思ったらそうやってやってもいいね。ってことは、そしてまさかの赤コインコンプ。あー、ついてしまったよー。あー、卵がねー卵がねー。マジか、行こう。あれ、フラワーさんだったりしたらさ、結構惜しかったよね、点数的にも。あー、後ろでクッパさんが寝とるよ。こんなところにまで来やがって、絶対あかんもいただきじゃん。クッパ坊ちゃま、なんだかさっきからうるちゃいでちゅね、ゆっくり寝てられないじゃないでちゅか。これは来るか。あ、わー辛辣。その乗り物は前に見たことありますね。そうですね、やっぱその流れなんだ。倒し方一緒かな。あ、曲いいね。あー、こっちもね、スーファミの時ね、衝撃波出せたんだけど、まあ、ヘインホーさんが出てるってことは、多分卵当てるんだろうね。はい。はい。はい。2回目。まあ、全然真上に来てから構えても、真上だったら、投げられるんで。踏ん張ったね、今。踏ん張りジャンプを見せてきてるよ。はい、ありがとうございます。お前たち坊ちゃまになんてことをお助けしますぞ。まあ、第二形態あるよね、まあ、巨大化か。うわー、
どう来るんだろう。怖え。でかい卵か。これもスーファミに似てるね。奥に投げるっていうか。あ、マジか。取れない取れない、助けらんない、危ねえ。ああ、当たった、よかった。わあ、真上に。よいしょー。これとりあえずさ、高い位置にいれば大丈夫じゃね。いけましたよ。なんかさっき十字の上押したけど、ちょっと上向いた気持ち。さあ、ミッションは10の20の4ですね。でも結構いい線いってた気がするな。ありがとうございます。いけたかな。よくも坊ちゃまをこんな目に。この借りはいつか必ずお返ししてやる。あー、ルイズさんだよかったー。バンジャーイ。あまあそうだよね。なんかあっさりだったなっていうのは正直思ったんだよね。なんと大魔王クッパが時空を超えたら何でもありじゃないですか。もうまだ終わりじゃないぞ。あ、なんだろう、ちょっとマリオブラザーズっぽいね。え、どうすんのどうすんの。卵ないぜ。え、補充できるのかな。飛び越えですか、もしかして。わあ、マジかマジか。あ、クセジメ変わってた今。大魔王クッパ現る。なんだろう、奥に斧でもあんのかな。斧みたいなやつ。今だー、おげん。そういうことか。はいー、今のでいいのかな。で、多分大ジャンプ来る。オッケー。
で食べる、投げちゃう、これどうなんだ、溶岩に突き落とす的な感じかな。あー当たっちゃった、待て待て投げちゃう、お、やった、いけた、クッパ様、お前たちクッパ様になんてことを、お助けしますぞクッパ様。お、第二形態、でけえ、え、でかすぎでは。こわっ、食べてきそうだもん、いつも食べてる側だけど食べられそうだもん。あー、なんか守ってんのかな今の。よいしょー、さ、食べて、あ、いけたいけた、パターンは似てるかな、食べて、でこの火を吐いてるタイミングに投げるといいかな、で高いところに移動していく、マジか、うわーマジか押し出された、さあということで戻ってきました、頑張っていきましょう。まあ、ぶっちゃけさっきはさっきでいけそうだったんで、多分ね、いけると思います。まあ、基本というかほとんどね、あの、クッパ、ベビークッパさんの時と同じというか。なので、多分ね、大丈夫だと思う。当たんなかったけどさっき、お顔あたり狙っていけばいいのかな、よしさんめちゃこっち見よるね、さ、食べて、で守ってる間はやらないで、 OK、で、できるだけ高いところに移動していくと、
で、すぐ食べる。よし、いけた。これで大丈夫かな。やったー、ありがとうございます。ありがとうございます。一回こっち見たよね、吉さん今一回こっち見たよな。さあ今度こそ助け出しましょう。さて、ヨッシーニューアイランドいかがでしたでしょうか。スーパーファミコン DS に続いて3作品目を遊んできましたが、今作もとても楽しむことができました。個人的には遊びやすくなっていて癒し、ヨッシーアイランドの入門としてもという意味合いでは20丸だったんですが、正直ですね、今作は今までのヨッシーアイランドならではの難易度の高さといいますかというものがそこまでなかったかなという印象です。あとはヨッシーの卵投げアクションについてもですね、今までは結構即投げみたいなことができたんですが、今作って一回若干振りかぶるんですよね、ノモさんのびっくりなトルネード投法。なので今までの難易度であったり、こういうヨッシーアイランドが好きだという方は意見が分かれそうだなと思いました。ただですね、サポートも結構充実してるのでゲーム初心者にはおすすめかなという印象です。あとはどちらかと言いますと、難易度を求めてというよりかは癒しを求めて遊ぶといいかもしれません。そして次回作についてです。一応ね、ヨッシー系の作品はウールワールドの方も購入済みなんですよね。ちょっと連続で遊んできたのでヨッシー系の作品を、何か他のゲームを挟もうかなと考えております。個人的にはですね、今のところポケモン系のものを遊びたいなと考えております。他にもいろいろと動画投稿していこうと思っておりますので、そちらも含めまして見ていただけますと嬉しいです。コメントの方もしっかりと読ませていただいております。本当にありがとうございます。同じ時間をシェアできる動画、これをねずっとモットーとして活動しておりますので、今までコメントを書いていなかったという人もね、これからどんどん書いていただけますと嬉しく思います。とてもねモチベーションになっておりますので、一言でも嬉しいですので、ぜひお願いします。いつも書いていただいているという方はね、これからもぜひよろしくお願いいたします。ということで、今後も頑張っていきますので、どうぞよろしくお願いいたします。
動画のご視聴ありがとうございます。ちょっとでもいいと思っていただけましたら、チャンネル登録、高評価、コメントをしていただけますと嬉しいです。また Twitter、Instagram などもやっております。こちらのフォローもぜひよろしくお願いいたします。動画概要欄にございます。そして他のシリーズもおすすめなので、画面に表示されていると思いますので、こちらもチェックしてみてください。